Hello? Boku? Good morning. 今日は何曜日？Ayan na naman siya guys. Pag may camera ayaw tumingin talaga si Fuku-kun. Fuku? Kung nahihiya siya o ayaw niya. Ayan. Oide, oide, oide. Oide ってば。おはよう。ayaw talaga? Yada na no? Naku, napakasuklado. Mabait na suklado. Nahihiya. Pwede. Come. Ayan. Pwede. Say good morning. Good morning to everyone. Good morning. Ayaw niya talaga guys. Nahihiya. Ayan. Aalis pa. Ayan. Ay, napaka-good boy. Ayan siya. Kasi busog na po siya eh. Meron siyang injection ngayon. Katatapos lang. Nabakunahan na ulit siya. Parang gusto niya muna magpahinga. Okay, pahinga ka muna. Hello. それは何ですか？お昼ご飯ですか？お昼ご飯ですか？おやつですか？どこ行くの？どこ行くの？喉が渇いた。喉が渇いた。いいね。たくさん飲んで。ちょっと何があるかな。ああ、わー。お腹いっぱいになった？お腹いっぱいになったか？お腹いっぱいになった？お腹いっぱいになった？あそこは何？あそこだよ。あそこ。はい。座れ。ここ。待って。待って。ここ。あ、言うこと聞かないな。さっき嬉しかったけど。はい。どうなかな？どうなかな？いいね。ふく誰だ？誰だ？誰？誰？遊ぼう。遊ぼう。Utang. Utangのがかわいいわ。ウィンクウィンク。ウィンクはウィンク。見てね、てりちゃんここ。それがビューティフルアイス。見て。ここ。よく見てる。ビューティフルアイス。これ眠いじゃないおばあちゃんにも甘えてる。あら、かわいい。あちゃん。それ何？それはのビューティフルアイス？それで眠たい？どっち？何を言ってんの？どっち？あんたビーピンさんだね。ほんと、今日何頑張った今日は。こんなに眠そう顔。
っと寝てる。寝てるよ。この子がシャイボーイです。実カメラに。実カメラに、ほら、また知らない。知らん。名前読んでも知りません。あんたも寝る？ここ何？ここ何？これは何でしょう？ここ誰と遊ぶ？誰と遊ぶ？みんな呼んでるよ。そんなに面白い。ここテレビ面白いよ。あら、すごいビール出してるよ。分かってるみたい。おやつがもらえること。あら、どこ。食べたいんだ。素晴らしい。さすがお父さんの言うこと聞くな。素晴らしい。終わり。もうないよ。はい、ごちそうさまでした。はい、ありがとうございます。お父さんにもらいなさい。はい、じゃあまた後でね。ここ待ってるよ。おいでここ。はい。お父さんにもらいなさい。こっち、はい。座って。座って。お父さんちょうだい。お父さん足。まだ上がらないよ。もう眠い？いやーかわいい。尻尾って何合図？コロンコロン。なんか何もなんか足みたいなパンパンなんかリズム作ってるんじゃないかな。そんなに上がりたい？まだおやつもらってないよ。やだ。上がるよ。まだだよ。ねえ、まだだよ。今日たくさん遊んだ？じゃあおやすみ。うーたんおやすみ。はい。ちょっと待ってね。おはよう。今日はどうだったお散歩。なんだその目よ。おはよう。いい子だね。いい子だね。疲れた？それでお腹いっぱい？お返事は？お母さんばっかり喋っていけんよ。お返事は？おはよう。おはよう。お
父さん行ってくるよ。どうする？中に入る？入るか？見て。いいね。ほら。じゃあお父さんに行ってらっしゃい。あら、入れてしまおう。あ、違うか。やだ。やだ。やだ。おはよう。男前だね。はい。お父さん行ってらっしゃい。チュ。ピュ。はい、いってらっしゃい。はい。タッチは？タッチ。お腹空いたんじゃないかまた。たらん？はい。はい、いってらっしゃい。はい、お父さんにいってらっしゃい。じゃあバイバイ。Thank you for watching guys. Aku si Inday Adil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.